クワもですね、実をつけて赤い実から紫に今変わってきています。クワの木だいぶ大きくなってきていますので、これはどんどん伸びてしまいますので、剪定しなきゃいけないかなと思っています。昔はよく食べましたよね。小鳥が今つばに来ますね。色ついたやつはちょっと立ってみましたけど、甘いですね。かなりいい感じに甘いです。